立川市の皆さんこんにちは。フッサの雨漏り診断士ワイズハンディの米田と申します。もし雨漏りが発生しましたら、どうぞお気軽に私にお問い合わせください。ご相談ください。私が雨漏り修理工事をする前にきちんと調査をして原因箇所を明らかにします。それから修理工事をして確実に直しますので、どうぞご安心ください。